はい、りゅんです。今回このファイアナのホームページから、これシステムソフトアップデートダウンロードしてね、これこのシリコンパワーの USB フラッシュメモリーに入れたんで、これ早速アップデートをやっていきたいと思います。電源入れて USB、 あ、そっかそっか、また落ちる。やり方がメニューですね。メニューってシステムインチなんとかってやつですね。あれ、これじゃねえか。あれ、メニューをし、メニューじゃねえか。あ、そっか、メニューだな。システム、これじゃないな。これですよ、多分。あれ？あれ違うな。あ、電源切らないといけないんだ、これ。あ、これだ。電源切らないと、このイニシアルっていうのにならないんですよ。で、押してシステムアップデート、これ見れるんで、認識したんで、フラッシュが今ついてるからね。あれ、なんで、ちょっともう一回消そう。これですね、これインフォバージョン 0.81、 これですね。あ、これじゃない、あれ、おかしいな。システムアップデート、SW っていうのやだ、これだ。チェックファイル。チェックファイル入ってるが、フラッシュが点灯してるから、Do not PW off。あ、そうだ、今 OK だ。今、これ 100% になったら OK なんだね。これ要するに Do not PW パワーのことですね。電源切らないでくださいっていうふうに、そういう意味なんですよ。今アップデート中なので、電源を切らないでくださいっていう表示なんですよ。 Do not PW off っていうのは、 PW っていうのはパワーのことなんで、100%、 右 100% で左 10%、 現在進行してる 11%、ちょっと5分ぐらい時間かかるっていうの書いてたね。ちょっとだけ時間がかかりますかな。 USB フラッシュメモリーっていうのを俺最近から買ってるんだけど、この今使ってるシリコンパワーの USB フラッシュメモリーが最初なんだけど、いいですね。今まで買ったことないから便利ですね。寒い。最近も
3つ買ってるからね。これとは別にあのこれはデータ用ですね、アップデート用ネオジオアーケードスティックに使うっていうことであのアップデート用にこれ買ったんだけど、で今回のカルツェラのねこの DH5600 のアップデート用にも使ってるし、でこれはシリコンパワーっていうメーカーなんだけど、あのトライセンドっていうメーカーのあの 64GB、 あれは NCS の著作権フリーの曲専用にフラッグファイル入れてるんだけど、であれとは別にまた今日届いたんですけど、同じくトライセンドのスライド式の 128GB、 あれは著作権ありのやつ入れるんで、動画で動画撮ってる時はあれ使わないんだけどね。USB フラッシュメモリーっすね。あとちょっとあまり事前に言わない方がいいと思うんだけど、あいいか、あれはこれは言わない方がいいかな。あとでのお楽しみっていうことは今もうちょい半分ですね。ちょうど半分ですね、50%。 5分ぐらいかかるって一応パイオニアのサイトから説明表示されてたから、あの車のマフラー穴開いてるからさ、カラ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 音が結構聞こえると思うんだけど、この辺はそういった雑音はちょっとご了承ください。Do not PW off. In it. Do not. あれは別か。これやらない人も多分いるんじゃないかな。パソコン持ってない人とかさ、やらない人いるんじゃないかな。やらなくても別に使えないことないからやらなくてもいいやっていう人もいるんじゃないか。やってない人もいると思うんだけど、できたらやった方がいいですね。だパソコンあったらいいですよ。なくてもさ、だから知り合いに頼むとか、あの ネットカフェでやるパターンとかもあるから、それか会社とかのパソコン使ってやるとかさ、難しくないから、ただパイオニアのホームページにアクセスしてアップデートファイルをダウンロードすればいいだけだからさ、圧縮ファイルなんで回答すればいいだけなんでね。でそれを USB フラッシュメモリにコピーすれば、コピー貼り付けすればいいからさ、コピーペーストすればいいわけだから。あともうちょいで終わりますね。5分まで経ったのかな。ちょっと時間が見えないんだよ、あの録画時間が。あともうちょいで終わりますね。これ本当に買ってよかったですよ、 DH5600。 大満足してますよ。ケーン道でも回ったんだけど、ケーン道は多分あのこのパネル外せないんじゃないかなと思うんで、これはあのカロッツェラ独自の技術だと思うんで、特許だと思うんですよ。分からんけど、ケーン道でも外せるのがあるのか分からんけど、だいぶ盗難防止できるんじゃないかなと思うんだけどね。あと終わりだ、 99% よし、コンプリート OK で、これで最近なんかリセッティングって書いてるね。でね、コンプリートって表示されますって書いてね、システムリセット、ここ押せばいいんだな。あ、今リセットになったな。再起動はしないのかな。あ、再起動した。時刻を
表示時間が分からないんですよ今。ちょっと時間分からないからクイッとイエススタートモード、これ初期設定しないといけないんだね。これ工場出荷時に戻ってますね。こういう感じで、綺麗でしょ。はい、非常にしたいと思います。今回DH5600 のねアップデートをやってきました。あとよろしければチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いします。はい、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。今度初期設定とかやるから、はい、失礼します。